はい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 、皆様大変でございます、大変でございます。中国で大波乱、中国で大波乱でございます。なんとですね、日本の最終兵器上野千鶴子、日本の最終兵器上野千鶴子ね、あ、フェミニストの女王上野千鶴子ね、上野千鶴子といえばですね、女は男より偉いのよ、男ども、女の子に貸し付きなさいみたいな感じのですね、これね、女は男より偉いので有名なですね、あの上野千鶴子はね、もうそろそろうざいから、そろそろうざいから日本円から出て行ってくれないかねと言われたですね、あの上野千鶴子がですね、なんと中国進出、なんと中国進出。上野千鶴子の本がですね、今ですね、中国で大旋風を巻き起こしておりまして、なんと100万部、なんと100万部、売れに売れたり100万部の本をですね、今売り上げておりまして、中国人女性の方々にですね、今大きな大きなフェミニスト旋風が起こっておりまして、今中国人女性の中にはですね、いつも心に上野千鶴子をね、いつも心に上野千鶴子みたいな状況になっておりまして、これがね、中国にも大打撃を与えてるんですよね。中国といえばですね、日本をね、さらに超えるですね、少子高齢化が進んでおりましたですよ。だからね、子供の数をいかに増やすのかっていうところが、ね、中国にとっては大事なところなんですよね。だからね、中国はね、日本の政治家がですね、口が裂けても言えないですね、おい女の子、子供を産む機会になりやがれ、とっとと結婚して子供を山ほど産みやがれ、子供を産む機会になるんだみたいなのがですね、あの中国習近平の政策の重要なところなんだけれども、ここに千鶴子が大打撃、ここに千鶴子が大打撃。もうね、あの女の子たちがですね、中国人の女の子たちがですね、心にいつも上の千鶴子状態になっておりまして、私は結婚なんかしないわ、中国共産党の言う通り、習近平の言う通り、結婚なんか絶対にしてやらないや、子供なんて絶対に産まないんだから、私はお一人様で生きていくんだから、みたいな状況になっておりまして、まさかの千鶴子が中国を崩壊させる可能性が出てきております。どうも闇の熊さんでございます。あのね、これね割とね、中国の中ではね、結構ね、でっかく取り上げられていて、笑えない問題になってきてるみたいで、だってウォールストリートジャーナルがですね、もう特集組んで取り上げるくらいのですね、潮流が できてるんですよね。これおい千鶴子、まさかね、日本政府が何を言ってもですね、ダメージを与えることができなかった中国政府ね、まさかの千鶴子が中国を崩壊させるかもしれませんよ。で、あの皆さん、上野千鶴子って知ってます？上野千鶴子知ってます？まあこの写真でですね、だいたいイメージはできると思うんだけど、あのね、千鶴子に関してはですね、まあさっきも言った通りですね、あの女は男より偉いのよってですね、うざいことずーっと言うとるですね、東大かどこかの教授だっけ、なんか知らんのだけど、でもね、あのこの2つを見ていただければですね、千鶴子のことがよくわかると思います。まずはですね、帰ってきたちくわさんですね。ちくわ姉さん、よう帰ってきてくれました。待っておったよ、ほんとね。もうね、昔ですね、あるですね、あるHH女優さん、ある HH 女優さんのことをですね、いじくり回しですね、世間から非難を浴びまして、しばらくね、あのね、影に、なりを潜めておりました、ちくわさんがですね、帰ってきたんだよ、みんな、見ようぜ。だから概要欄にですね、これ、ちくわさんのですね、過去の動画でですね、あの、フェミニストのモーニングルーティーンでですね、あの、100万回を超えるですね、再生されておる動画がございまして、あのね、これを見たらですね、フェミニストの闇がですね、すべてわかります。上野千鶴子がどういうことなのか、大体わかると思います。で、あとはね、X の方ではですね、当然この方、トゥーンベリーゴンさんですね。トゥーンベリーゴンさんのポストを見ればですね、大体上野千鶴子とかフェミニストがどういう人間なのかわかります。トゥーンベリーゴンさんといえばですね、フェミニストの皆さん、フェミだから皆さん嫌われてると思ってるんですか？違いますよ、性格が最低だからだよっていう、この手のツイートをですね、もう延々としてですね、どんどんフォロワーを伸ばしていて、今や13万人を軽く超えるフォロワーになっておりますね。この二人の、ね、ポストとですね、動画を見ればですね、あの上野千鶴子のことはですね、あの大体わかります。概要欄貼っておきますので、まあ見て、まあ、その千鶴子がですね、中国に進出をして、もうガチの旋風なんですよ。100万部、フェミ本が100万部売れると、お前、どえらい状況よ。どれ、これ、しかもね、これね、俺、これ数ヶ月前からね、この本売っていて、ちょっとね、売れてるっていう話は聞いていて、僕も一本動画を作ったのかな。で、その後ですね、確かね、中国習近平もですね、この日本のね、このフェミニスト女は何なんだとね、こんなフェミニストみたいな考え方が流行ってしまったらですね、少子化がどんどん進んでしまうじゃないかという形で、この本をですね、確か販売停止のですね、処分に下してたはずなんだけど、それでもですね、密かに読まれまくって、中国人の中でですね、今一大旋風が巻き起こっていて、ウォールストリートジャーナルに取り上げられるという状況になったんですよ。で、これね、またね、千鶴子ね、これ千鶴子、ほんとお前ね、運がいいな、この本がね、発売された時って、この事件があった頃なんですよ。覚えてます？中国人の鎖に繋がれた女性。これ覚えてますかね、皆さんね。俺も何度か動画で取り上げたんだけど、中国人のこれ女性の話なんだけどね、女性の首に鎖を繋いで監禁、夫らを6人に実刑判決、中国に衝撃を与えた、人身売買事件。そう、中国のですね、田舎の農村部はね、まだね、女性の人権なんていうものが、まあ、ろくすっぽなくてですね、あの、もう女性の人身売買。信じられるよ、みんな。これ、でも多分ね、リアルタイムで今も行われてるよ、これ多分。女性の人身売買がですね、行われてるんですよ。で、この鎖に繋がった女性っていうのもですね、確かね、14歳くらいかな、もっと若い頃かな、にですね、あの、親からね、なんか、あの、別の農村部の男のところに売られてきてですね、それでも、なんか、もう雑に扱われて、子供だけ産まされて、みたいな状況
況になっていてですね、これがですね、これ、ね、世界にね、これは BBC なんだけれども、あ、中国っていうのはですね、この女性の人権がないですね、最低の国だみたいな形でですね、全世界に報道されたんですよね。これはの知ってる方非常に多いよね。多いよね。このタイミング、このタイミングで販売されたのが、上野千鶴子のですね、このフェミ本なのよ。フェミ本なのよね。この中ではもうこの事件のせいでですね、中国人女性の心の中にですね、中国っていうのはですね、女性の人権をないがしろにすごい国だ。ひどい国だ。なんでこんなところに私はいるんだろうという思いが芽生えたわけですよね。そこに勇気を与える。そこに勇気を与えてしまったのが、上野千鶴子のね、このフェミニズム本なんだよね。いやー、ちょっと方向性変わっちゃうぞ。違うよ。それ違うと思うんだけど、でも別にまあ中国だからいいや。中国だからいいやね。これがですね、これ、中国で今一大旋風を巻き起こしていて、で、中国ってね、さっきも言った通りですね、少子高齢化が本当に日本よりも圧倒的に進んじゃってるから、なんとかして子供の数をね、増やしていかなきゃいけないんですよ。で、日本の政治家では絶対に言えないですね。ほんなまあ、言っちゃったバカが、私がいたはずなんだけど、自民党の中にもね、中にね、確かね、女の子よと、で、子供を産む機会になるとね、とにかく結婚を奨励してね、子供の数を増やしていくと。で、あるならば補助金を出してもいいよ、みたいな形で、とにかくですね、子供を産め、子供を産め、子供を産め政策をですね、中国共産党、中国政府は進めてるんですよ。ここに今大打撃になっていて、ガチで習近平困ってるっぽいのよ。だからウォールストリートジャーナルがですね、こうやって特集の記事まで打ってくんじゃうのね。いやー、これすごいことになってきたね。ね、日本でもね、もう鼻つまみ物になっていたですね。これフェミ、今中国行ったら、だって今ね、日本の国内ではフェミニストというのはですね、フェミニストイコールアホみたいなですよ。フェミニストイコールバカみたいな、そういうイメージじゃないですかね。もうね、これ以上フェミニストはですね、日本の国内で勢力は伸ばせませんよ、絶対に。伸ばせないんだけれども、今ね、中国、ガチで女性の人権を無視している中国に行けば、中国に行けば、大儲けできるかもしれないよ。だってあんた100万部売れてるんだよ。ちょっと普通の金額じゃないよ、それ。もうこいつ、今、大儲け中の大儲けだと思うよ。またですね、BMW とか買ってさ、タワーマン住んでさ、贅沢生活のざんまいですよ、こいつ。間違いやまんね。ということでですね、これね、このウォールストリートジャーナルがですね、こう取り上げてくれたこの記事ですね。まだこれね、読んでない方多いみたいなんで、ちょっとこれご紹介させていただきますよ。すごいよ。千鶴子旋風、マジですごいよ。いきますね。中国に日常的なフェミニズムの新潮流とね、東大しくじりですね、大反響。上野千鶴子氏が、なんと象徴的な存在にという形でですね、北京のフェミニスト、何これ、フェミニスト文学専門書店なんてあるの。こんなものができてしまうくらい中国の中ではこのフェミニストという考え方がですね、一気にね、浸透してきてるんですよ。だって一昔前に中国の国内でフェミニスト専門書店なんて聞いたことある？ないでしょ。これだけでもすごいブームになってるのわかるよね。いきますね。中国の都市部に日常的なフェミニズムの新たな波が広がりつつあると。過去にはですね、政府が女性の権利の擁護のうねりをですね、弾圧しましたが、最近はそれをかわすようにですね、こう浸透してきておりまして、伝統的な家族間の復活を狙う中国共産党指導部のキャンペーンを複雑にしているとね、困っちゃう。習近平、相当困ると思うよ、これ。これ中国共産の考え方は全然違いますからね。で、この現象はですね、予期せぬ形で表面化をしているんだと。例えばですね、日本の社会学者で、東京大学名誉教授の上野千鶴子氏が、中国で突然注目を浴びていることであるとね、すごいなこれ。日本のですね、女性が被る不利益を分析をした、上野千鶴子氏の著者は、中国で数年前まではほとんど知られていなかったが、最近になってブームに、数年前から売ってたのね。なるほどね。最近になってブームに火がついて、中国の国内で、計100万部以上が売れるというですね、もう、フェミ本が100万部ですよ。もう普通の状況じゃないよ、これ。はい、幅広い関心を呼んだためですね、同氏はですね、中国有数の人気を誇る作家になりまして、オーサー・オブ・ザ・イヤー候補者に名前を連ねるほどであるとね、フェミニズムへのですね、関心の高まりは急成長するですね、中国語ポッドキャストの世界でも鮮明であると。ある地域のですね、人気番組ランキングでは上位40本のうち10本でですね、相当な時間を割いてですね、女性の社会的な地位をですね、取り上げていると。ある人気配信者はですね、この母系でいいの、母系家族制社会制度を提唱しましてね、父親を無視してるんですよね。これ中国では考えられないからね、こんな考え方ね。はい、中国の国内で配信停止になったにもかかわらず、リスナーがなんと増え続けておりますよね。その配信停止になるんですよ。わかります？わかります？フェミ的な発言をする番組って配信停止になっちゃうというのが中国の現状なんですよ。にもかかわらずね、隠せば隠そうとするほどどんどんですね、拡散していっているという状況だね。はい、女性に関する問題への関心の高まりはですね、様々な分野で女性のみの社会団体が登場している現状からも見て取れると。また女性たちのですね、人生の選択にも見て現れている。そうそう、結婚に関してな。語学教師のですね、ハオヤンアンさん34歳はその一人であると。2020年に長年の恋人と別れ、結婚を求める大きな社会的な圧力をはねのけ、海外に移住をしてキャリアを追求することにした。もう子供なんか産まないわってことですね。かつて私はですね、社会に女性の本当の居場所はないと思っていたね。中国はこういうことを思わせる国だからね、とハオさんは言うと。だが今や女性は自らのコミュニティを構築できると考えていると。これは全て千鶴子さんのおかげですみたいな状況ですよ。もう爆笑でしょこれ。おすごいなこれ。
どこどこだっけ、折島ですね、中国では女性の扱いをですね、扱い方をめぐる緊張が高まっている。それはまさにこれなんですよ、鎖女性なんですよ。そら、こんな話できたら、そらフェミボも売れるわな、確かにな。昨年はですね、女性への暴力が焦点となるですね、注目度の高い事件が相次ぎまして、これ鎖女性ですね。政府のですね、対応の遅さに対する抗議や不満が中国の全土で巻き起こっていると。また、中国共産党は、1954年にジェンダー平等を憲法に明記したにもかかわらず、女性のですね、積極的な行動に対するですね、許容度が、後退を指摘してしまっていると。2015年には、小規模だが、影響力のあるですね、フェミニスト集団が当局に圧力をかけ、反家庭内暴力法へのですね、制定と導いた。お、なるほどね。そんなことがあったのね。導いたと。だが政府はそれ以降、外国の敵対勢力がフェミニストの積極的な活動をですね、後押ししてるんじゃないかと見なしてですね、実質的に活動のですね、自由を奪ってきたのね。さすがにこのフェミニストの猛攻はですね、やべえよなぁと中国思ったわけですね。で、この独立系ジャーナリストの、王さんですね。王さんという中国人の女性だね。王さんはですね、先月2年間のですね、交流されてたのね、これね、フェミニストね、これね。交流に続いて、国家転覆の罪で裁判にかけられた。わかります?要するにですね、これね、上野千鶴子と同じ主張ですね、中国でやったらですね、国家転覆罪。国家転覆、すごいね、国家転覆罪でですね、罰せられてしまうんですよ。ね、そういうことを千鶴子、そういうですね、ことで、だからそういう状況にあるからこそね、人ではなくて本の方がですね、一気に拡散していってるんだろうな。どこだっけ?あった。どこだ?あ、ここだね。はい、国家転覆罪の罪でですね、裁判にかけられました。中国のですね、比較的初期のですね、MeToo 疑惑の MeToo 運動とね、あったね、MeToo 疑惑の一つをですね、明るみに出した人物であると。だから、なんだろうな、なんか、福島瑞穂とかさ、あの辺とかさ、なんか中国の味方かなと思ったら、あいつら中国に渡ったらですね、国家転覆罪で、逮捕されちまうんだな。ざまだな、だからですね、女性たちの不満は逆に、新たなフェミニズムのですね、潮流を生み出しました。それよりはですね、静かで、より広く浸透し、より個人的なものである。そのことがですね、当局の弾圧を一層困難にしていると、ジェンダー問題のですね、学者や活動家は指摘をすると。いや、これそうなんですよ。どういうことかというと、中国国内にいるフェミニズムの方々って自分たちがね、弾圧されるの分かってるからね、日本国内でやってるみたいにこうデモを起こしたり集団でね、分かりやすい何かをやったりしないんですよ。で、それをやってくれれば中国当局もですね、その首謀者をですね、ヒットライトですね、見せしめ的に罰を与えるなんてことができるんだけれども、中国の女性たちは賢いから、そんなことをやったらですね、自分たちはヒットられてしまうと。だから心にいつも上野千鶴子をね、心にだけ上野千鶴子を、そして中国共産党のこの主張に反対をするために、私は結婚をしない、子供を産まないという行動を取るですね、女性がですね、静かに増えてきてるっていうことなのよ。で、そうなってしまうと中国当局もどうしようもないんだよね。ざまあ、長期的にはですね、中国共産党にとって一段と頭の痛い問題になりかねないと。中国の指導部が是が非でも解決をしたい、人口動態問題、そう、これ少子高齢化の問題ですよね。子供の数が減ってるんです、中国もね。核心に位置づけられる結婚や出産といったですね、個人の選択を重視しているからであるとね、ここにね、大被害があるんだよね。今、女性がですね、反撃をしようとすればね、中国共産党にね、結婚をしない、そして、こなしを続ける以外に、多くの手段がないことを彼女たちは自覚をしているとね。だから、中国共産党に納得がいかない女の子たちはですね、結婚もしない、子供も産まないという行動を取ろうとしてるんですよね。北京在住のですね、活動家、周さんはそう話をすると、彼女は国営テレビの有名な司会者に対して、セクハラを裁判を起こしましたが、昨年その訴えが棄却をされてしまいましたとね。日本であればですね、きっと認められていたのかな。いや、怖いね、日本もね。上野氏はですね、中国流のフェミニズムの進化をですね、体現していると。おっと、中国人女性、上野千鶴子を大絶賛でございますね。上野氏は中国流のフェミニズムの進化をですね、体現していると周さんは言うと。上野千鶴子が2019年の東大入学式の祝辞で、女性を含む弱者が頑張っても公正に報われない社会があなたたちを待っているとこれ言いましたよね。これすんげえ話題になっちまいましたよね、と語りかけたことは、中国国内で拡散をされ大反響を呼んだんだ。これは日本ではなく中国の国内でこそ言えることじゃないのかという話になったんだよね。コーヒー飲んでもいいかね。はい、この祝辞をきっかけにですね、恋愛や家族、そして、味噌じじいなどをテーマにしたで、女性嫌悪、味噌じじいで女性嫌悪のことですね、などをテーマにした、同志の著者への関心が一気に高まったとね、同志と年下女性作家との、往復の書簡をまとめたですね、書籍、往復書簡限界から始まるという本はですね、昨年中国のレビューサイトでですね、ブックオブザイヤーの1位に選ばれましたと。今もう、一族、今中国で大儲けしてるんだな。中国はですね、市場志向型の経済
に移行した時期に、成人を迎えた若くて教育水準の高い女性をですね、多く抱えていると、上野氏は指摘とね、これまでですね、国がですね、ジェンダー平等を命じれば済んだが、市場経済の競争によってですね、男女間の賃金格差や、雇用格差にさらされる機会が増えてしまったというとね、だから中国のね、教育レベルの高い女性がですね、より差別を感じる状況になってしまったというとね、以前よりですね、男女差別をですね、経験しやすくなり、中国人女性が置かれる状況は日本人女性に似てきているとどうしようし、あ、バカ野郎お前、日本なんてお前まだ女性に優しいわ、お前中国の方がやべえぞ。はい、またですね、自分はですね、外国人で外国について著述をしているため、検閲が特徴的な中国組織業界の中でも最も厳しい検閲は免れていつと話すとね、上野氏の著者に共感する女性たちは中国で遭遇する具体的な問題を取り上げたポッドキャストにも関心を向けるとね、特に人気があり過激な番組の一つが、中国の元ジャーナリストがドイツベルリンから配信をするこれ海馬請求っていうのかなであるとね、オスが出産を、もうここからなかなかフェミっぽくなっていくよ。はい、オスが出産をする珍しい動物種にちなんで、海馬タツノオトシゴだねの名前を冠するですね、同番組は中国の伝統文化を支える柱に切り込むことで多くのリスナーをですね獲得をした、ね、親孝行を重んじる風潮に女性が逆らうことを推奨者、すごいだろすごいだろ。でも一番怖いのはさ、この中国で今もてあされてる、これ親孝行を重んじる風潮に女性を逆らえっつってんだよ。でもこんなもん、これもうさすがに中国じゃなくても日本でも何言っとんのみたいな話になるじゃないですか。でもね、今中国は今ね、わーわー揉めてますけど、日本はもう何十年も前からこいつらに毒されてるんだからさ、なあ怖いよね。そう考えると怖いよね。ちょっとね、こいつらね。こうやって、ね、親孝行を重んじる風潮に女性が逆らうことを推奨したり、伝統的な家族観に無条件に従う人々を結婚するロバ。わかります？これね。結婚制度なんてですね、女性を奴隷にする制度だって上野千鶴子は言ってるわけだから、これを今中国人女性が、そうだそうだって結婚しなくなってるんですよね。怖いね。ロバとね、呼んだりしてると。だからですね、2021年、この海馬請求は中国の国内でブロックをされました。そら中国共産党がこれ許してもらうな。異性間恋愛のですね、社会的な優先度が高いことに疑問を投げかける回をですね、配信したところですね再生数がですね、70万回を記録したその直後でございました。だからですね、検閲を受けた後も、同番組は影響力を維持し、今年の5月にはベルリンで約200人のですね、リスナーがオフライン集会を開きました。同番組を主催するですね、タン・リーウェンさんは、ミソジニーはですね、文化に根ざしていると、女性嫌悪はですね、文化に根ざしてしまっていると考え、政府の政策ではなく、女性が直面する個人的な問題に注目をしていると語りました。これはですね、全体主義国家に対する抵抗は意義深いが、一定程度に留まるであろうと彼女は言うと、男女格差はですね、日常生活から家族から個人的な関係から生まれるものであるのだからとね、いう話でございますと。わかります、わかります。これ中国にどのくらいですね、これね、あの打撃になってるのか何となくわかるでしょう。はい、ということでですね、これね、日本からとっとと出ていけどね、もうお前はフェミニストはですね、もうええわ、もうええわ、もうゲップが出るわと言われたあの上野千鶴子、あの上野千鶴子がですね、なんと中国を襲撃、なんと中国を襲撃、中国の少子高齢化にですね拍車をかけるというですね、見事な日本の最終兵器ぶりをですね、やってくれた。悪いこれいいな。だからさ、日本のさ、国力を落とすね、左翼の大バカ野郎たち、左翼の大バカ野郎たちって、なんとかして中国に送り込めばさ、ね、日本の国力のですね、衰退に、ね、ね、あの、ね、上野千鶴子なんかはこうね、ね、貢献してしまったわけじゃないですかね。これをですね、我々は知ってるわけだから、こいつらを中国に送り込めばですね、中国の後期、なんなら、少子高齢化、少子高齢化に拍車がかかってですね、何もせずとも、上野千鶴子が中国を滅ぼしてくれるかもしれませんよ。というわけでね、これね、あのね、日本の国内で活躍をする分にはですね、こいつは完全に敵なんだけれども、中国に行ってですね、暴れ回るっていう分に関してはですね、これ日本の最終兵器と呼んでもいい戦争なので、その場合に限り私は応援します。はい、そして上野千鶴子に関してはですね、これね、本当にね、見てください。これね、あのちくわさんのですね、フェミニストのモーニングルーティーンとですね、あとトゥーンベリーゴンさんのですね、ポストですね、この2つを読めばね、フェミニストに関して知識の薄いあなたもですね、きっとですね、フェミニストってこういうものなのか、怖い怖いとなることでしょうということですね。これね、このね、この上野千鶴子がですね、中国にどのような影響を及ぼすのかっていうのはですね、多分ね、ウォールストリートジャーナルが取り上げるくらいだからね、まだね、世界のマスコミがね、追っかけていく可能性があるんですよ。となるとですね、大爆笑の記事がですね、また今後も上がってくる可能性がございますので、その時には急いで皆さんに取り上げますので、もしよろしければチャンネル登録お願いします。というわけで、クマさんの動画を終わりたいと思います。バイバイ。